やばい。コンジュニアが。あんたひっくり返って落っこちないでよ。いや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 。あ、もう寝返りもすんだ。いや。では挨拶の言葉を受けたまりましたということで、思い起こせば今日で足りんのかこれ。お足元の悪い中、ありがとうございます。皆様お疲れだと思いますが、では乾杯を。飲まずですね。自分だけ先取ってないの。じゃあ。これいつ上がるの YouTube 上げていいですか？就活娘。すごいちっちゃい。ジージです。ジージです。はじめまして。ちょっと似てない。一重が似てる。色が全然。あ、本当。あ、よかった。もう。タバコ吸う時離れてる。電子タバコも食べる。ありがとうございます。本当だ。琥珀おいで。おはようございます。